今は昔、竹取の翁という人がいました。野山に入りまして、竹を取りながらさまざまなことに使う、そんな暮らしをしておりました。名を讃岐宮津子と言いました。いつものように翁が野山で竹を取っていると、竹の中に根元が光る不思議な竹を見つけまして、近寄って見てみれば、その竹の竹筒の中にほんの3寸ほどの美しいお人が座っています。翁は、私が朝夕に見る竹の中から見つけたのだ。きっと私の子になってくださる方だ。そう言いまして、抱いて家へ連れて帰りました。妻のオーナに預けて育てさせました。本当に美しい。まだまだ幼いので、オーナはカゴに入れて育てました。翁はこの子を見つけてからというもの、竹の中に節の間に黄金が入っている竹を見つけることが何度もございました。それで翁の家はみるみる裕福になりました。お子はすくすくと大きくなって、3ヶ月もするうちに人並みの大きさになりまして、髪結いの儀式をして成人の袴を着せるまでになりました。翁は世の貴婦人の育て方に習いまして、姫をお部屋の中から外へ連れ出すこともなく、大層慈しんで育てました。お子の美しさは世に例えようもなく、母屋の中はまるで光にあふれているようでございました。翁は気分の悪い時もこの子を見れば気が晴れる。腹の立つ時も自然と静まったのでした。翁は黄金の竹を何度も見つけまして、今では大層な大金持ちになりました。お子がご立派に成長されたので、三室戸犬部の秋田というものを呼んで名前を付けさせました。秋田は名代竹のかぐや姫と名付け、それから3日ほどの間、家を挙げて管弦の宴を行いました。さまざまな催し、男なら誰でも集めては盛大に楽しみました。見目麗しいかぐや姫、世の中の男子が貴賤を問わず、どうにかして姫を妻にしたいと噂にもなり、恋願うようになりました。女性のもとへ足しげく通うのが当時の求愛の仕方でしたから、翁の家の周りにはそんな貴公子たちがひしめきました。家の中でさえ翁の守りで、かぐや姫には近づくことすらできないのに、貴公子たちは夜も寝られずに闇をさまよい、塀の隙間を見つけては覗き込み、なんとか姫を一目見ようとなさいます。お話を変えれば、まるでそれが呼ばいという言葉を生み出したようでございました。貴公子たちは姫に近づく手づるをつかもうと、翁の家の人間が行きもしない場所でも意味もなく歩いてみたり、家の人間へことづけを頼もうとしますが、相手にされません。それでも貴公子たちは夜を明かし、日暮らししながらも翁の家を離れようとなさいませんでした。それでもそのうち、それほどご熱心でもなかった方から、必要もなく出歩いて無駄足だと、だんだんと翁の家から離れるようになっていきました。そんな中にもまだまだご熱心に夜昼言い寄っていらっしゃる方たちが5人様ほど。恋を知る者と評判のこの方たちのお名前は、石造りの巫女様、
倉持の巫女様、右の弟安倍の三好様、大納言大友のみゆき様、中納言磯の神のマロタリ様、この御方たちでございました。濃い大きい時代とはもうせこの方たちは少しでもおきれいだと噂を伺えば早速見に参ずるような、そんなご気性のお方たちで、皆様かぐや姫を見てみたいと食事も喉を通らず思い焦がれまして、翁の家の周りを歩き回るんですが、何の甲斐があるはずもございません。手紙をしたためてもお返事はなし、恋心を若に投げかけても甲斐もなしなど、思うことが多かったのですが、それでも霜月師走の凍るような寒さの中でも、夏の日差しのカンカン照りの照りつける中にも、この5名の方たちはいらっしゃるのでした。この方たちはある時は翁を呼び出して、姫を私にくださいと手をすりながら伏して拝まれましたが、翁は私たちの産んだ子供ではございませんので、思う通りにはならないのですと言うばかりで、時間だけが過ぎてまいります。それならば諦めるかと申しますれば、5名の方たち皆様家に戻っては姫を思い願掛けをしまして、思いやんべくもございません。そうは言ってもいずれは誰かの嫁になるだろうと思いを頼りにして、より一層翁の家へといらっしゃるのでございました。これを見ていて翁はかぐや姫に言いました。あなた様は仏様の変化か、そう思いながらもここまで育て立てまつった私の思いはただならず思いくださいまし、おきなめの申すことをお聞き届けいただけるかと言いますれば、かぐや姫はおっしゃいますこと、何事でございましても承らないことがございましょうか。私変化のものであったなどと思っておりませんでした。あなた様こそ親と思ってまいりましたと言います。翁は嬉しくもおっしゃってくださったものかなと続けます。私はもう年も老いてしまいました。もう今日明日も知れない私だ。この世の人間と申しますのは、男は女に婿入り、女は男に嫁入りをするということをいたします。それがあってこそ一門が栄えていくのですが、あなたもそれをせずにはいられないのです。かぐや姫はどうして私がそんなことをするのでしょうと翁に聞き返します。翁は、あなたは変化の方と申してあげても女の目をお持ちだ。私が元気で生きている間はこうしてもいられましょうが、あの集まりの方たちの長年こうしていらっしゃることをお考えの上、どなたと最後はご結婚遊ばれませと翁が言いますと、私自身の良くもない顔形を考えずに、お相手様のお心の深い部分も知りませんで結婚しまして、そのうちお相手様に私が嫉妬心などを生まれてしまいましたら、後々悔しいこともあるのではないかと思うばかりでございます。ご身分の確かに素晴らしい方たちとは申せ、お心の深い部分を知らずには嫁ぐには難しいと存じますとかぐや姫は言います。翁は、なんとご自分の思いをそのままおっしゃるようにお話しなさることよ。そもそも
どのような心をお持ちな方へ嫁がれようとなさるのですか。どなたも並々ならぬ熱心さをお持ちの方でいらっしゃるのに。かぐや姫はこう言います。どれほどのお心深さを図ろうというのでもございません。ほんの少しのことでございます。皆様のご熱心さはご一緒で、どなたが劣るなど私が申せましょうか。5人の皆様の中に私が素晴らしいと思いますものをお見せいただいた方に、お心の深さが勝りましたとしましてお使いいたしましょう。そういうふうにいらっしゃる皆様に申し上げてくださいませ。翁は良いお考えじゃと承知いたしました。日暮れ頃になりまして、5名の方たちがお集まりになりました。あるいは笛を吹き、歌い、口笛ですとか扇で拍子を取るなど、姫の気を引こうと熱心にお遊びをなさってらっしゃるところへ翁が参りました。こんなむさ苦しいところへかたじけなくも長年お通いくださいまして大変恐縮に存じますると申します。私の命もあとわずか、これほどにおっしゃる皆様によく考えを決めてお仕え申し上げなさいと姫にきちんと申しました。姫が申しますには、どなたも劣り勝りはございませんので、姫が見たいものをお見せいただきました方にお仕えすることに決めさせていただきたいとのことでございましたので、私もそれならばよろしい、他の皆様からお恨みを買うこともなかろうと感じました。お集まりの5名の皆様もそれは良いことじゃとおっしゃれば、翁が家に入りまして姫に伝えます。かぐや姫は巫女たち、貴公子の方たちそれぞれに後に続くお題を申しました。石造りの巫女様には仏の御石の鉢、倉持の巫女様には東河の海にある蓬莱という山、そこにある白金を根、黄金を茎、白い玉を実として立つ木、それを一枝。右の音戸安倍の目牛様には諸越にあるひねずみの川絹、大友の大納言様には竜の首に五色に光る玉、磯上の中納言様には燕の持つ小安の貝、皆様それを見せてくださいませと申します。翁はなんと難しい注文じゃ、この国にあるものでもあらずこんな難しいことをなぜ申される。でもかぐや姫はなぜ難しいのでしょうと言います。とにかく申してまいりましょうと翁はそのまま申し上げました。お話を聞いた貴公子たち、巫女たちの方々は、それなら穏やかにもう近づかないでほしいとおっしゃってくださった方がまだよろしいのにとうんざりなさって皆様お帰りになってしまわれました。さて、ここからはその後の皆様のお話を申し上げます。石造りの巫女様のお話でございます。巫女へのお願いは仏の御石の鉢でございました。巫女はやはりどうしてもこの女性をめとらねばならんのお心が勝りまして、仏様のおわす天竺にでも
あるものであっても持ってまいろうとお思いでしたが、それでも巫女は現実的なお考えのある方でいらっしゃいまして、いやいや、天竺にすら2つもないものを百千万里私が出かけたとして取れるはずもなかろうとお思いになりまして、かぐや姫のもとへ本日天竺へ石の鉢を取りに参りますと伝えを送りまして、見とせばかり奈良は東智の国にいらっしゃいました。そしてとある山寺でびんずる尊者様とおっしゃる像の前にありました鉢が黒々と墨がついておりますのを見つけられまして、これを錦の袋に入れて作り花の枝につけまして、かぐや姫の家へ持ってらっしゃって姫にお見せしました。かぐや姫がいぶかしがりながら見てみますと、鉢の中に文が入っております。広げてみますと、海山の道に心を尽くし果て、内しの鉢の涙乱れき。遠く天竺までの海を越え山を越えして心尽きるかと思い、心尽きないで探した鉢に涙が流れました。かぐや姫が仏様の残された光があるかと見ますに、蛍ほどの光もそこには見えません。ご変化、奥梅雨の光を何ぞ宿さまし、小倉山にて何求めけん。仏様の露、古びた器の湿り気の露すら鉢は宿しておりませんね。大方ご近所の暗い暗い小倉山で何を求めていらしたんですかと鉢をお返しになりました。巫女は鉢を入り口に捨ててなおもご変化をお送りします。白山に会えば光の薄るかと鉢を捨ててもの頼まるるかな。暗い山からあなたという眩しい山に出会えば鉢の光も失せてしまうかと鉢を捨ててまでもお願いするのでございます。巫女はその歌を差し入れましたが、もうかぐや姫はご変化もなさりません。姫が耳にも入れなかったので、巫女はそれ以上言い寄られるお言葉もなくお帰りになりました。蓬莱の山の玉の木の枝を願われた倉持の巫女様のお話でございます。倉持の巫女は計りごとをなさるお人柄でございました。朝廷へは九州筑紫の国へ湯治に参りますとおっしゃって休暇を願い出られておきながら、かぐや姫の家には玉の枝を取りに参りますと言わせまして、都を離れて参ります。お仕えしていた方たちはそれを浪速までお送りいたしました。その浪速から巫女は極内密にとおっしゃいまして、お連れになるお供のものを少なく近くの者たちだけに絞られてしまいました。そして残りのお送りの方たちも皆様都へ戻られて、巫女はご出立されたと思っていたその頃、巫女は3日もしないうちにこっそりと浪速に戻っていらっしゃいました。あらかじめすべて巫女がご計画遊ばされていた通り、当代随一とも言われる鍛冶職人たち6名を集めまして、
また人の入りづらそうな建物を作って、その中にかまどを三重にこしらえました。で職人たちをその建物へ入れまして、御自らも同じ場所にこもりました。そして巫女が納めの荘園16箇所、また巫女の蔵の資材すべてをかけまして、玉の枝をお作りになりました。かぐや姫のおっしゃるように、それは素晴らしく、とてもお賢くたばかられたことでございます。巫女はその枝を浪速に密かにお運びになられました。船に乗って帰ってきたと蔵持ちの巫女はご自分のお屋敷に告げまして、大層なお苦しそうなご様子まで作ります。お迎えの方たちも大勢参りました。玉の枝は長筆に入れまして、大切に上から覆いをして持ち帰られました。これがいつ伺ったことでございましたでしょうか。蔵持ちの巫女はうどんげの花を持って都へ上がって参られたと世間では大層騒いでおりました。かぐや姫がそれを聞きまして、ああ、私はこの巫女に負けたに違いないと胸もつぶれて思いました。そうする間に翁の家の門を叩いて、蔵持ちの巫女お出ましとご家来が告げます。旅のお支度のままでお出ましでございますと翁の家の人間が申しますので、翁がお会いになります。蔵持ちの巫女は、命を捨ててあの玉の枝を持ってまいりました。かぐや姫にお見せくださいませとおっしゃいながら、玉の枝を翁にお渡しになります。翁は渡された玉の枝を持ってかぐや姫のお部屋へ入りました。枝にお文がついております。いたずらに身はなしつとも玉の絵を俵でただに帰らざらまし。この身は儚く消えたとしてもこの枝を折らずに帰れない。あまり良い歌とも思えないでいるかぐや姫に、竹取の翁が部屋へ走り込んで言います。この巫女にお申し付けになった蓬莱の玉枝を少しもたがえずお持ちになられた。もはやこれ以上何を申すとおっしゃいますか。旅のお姿のままご自身のお屋敷にも寄らずにいらっしゃっている。ああ、この巫女にお仕えなさいませ。姫は物も申しませず頬杖をついて大層嘆かわしげに思っておいでです。巫女は今さら何かと言ってはなりませんよとおっしゃるが早いか、大変がさつにも翁の屋敷のお屋敷の縁側に這い上がってまいりました。巫女にそうまでされても翁は、ああ、それもごもったもなことと思ってしまいます。この国は見られぬ玉の枝です。この度はどう孤児できましょうや。お人柄も良いお方だと翁が申します。かぐや姫は親のおっしゃることをひたすらお断りするのもお気の毒で、手に入れにくいものをと申しましたのにと、このように思いもかけずお持ち込みになられたのを心外にお思いでございました。翁はと申しませば、もう婿様のいらっしゃるお部屋のご用意などをしだします。翁が巫女に申し上げます。ああ、いかなるところにこの木はございましたか。怪しく麗しく素晴らしいものでございますが。巫女がお答えになります。
3年前の2月10日頃に浪速から船に乗りまして、海の中行方も知らずこぎ出しまして迷いましたが、大願を成就せずに世の中に生きてどうするものかとの思いで、ただ風に任せて虚しくさまよいました。死んでしまえばそれまで生きている限りさまよって蓬莱という山を目指して海にこぎ漂い、我が国の領土の外へ出ました。ある時は荒波に海の底にも引き込まれそうになり、ある時は風にも吹かれて知らぬ国に吹き寄せられて、鬼のようなものが出てきて殺されそうになりました。ある時には場所もわからずただ海にささよりました。ある時には食料を尽きて草の根を飛び、ある時は恐ろしい妖怪が来て食いつかれようとしました。ある時には海の貝を取って命をつないだのです。旅の空にお助けくださる人もいないところに様々な病に起こされまして、行く方の空とも覚えず、船の行くに任せて海に漂って500日目ともなる辰の刻ばかりに、海の中にはるか先に山が見えました。船の中の者は目を凝らしました。海の上に漂う山は大層大きく、その山の様は高く美しい。これが我が求むる山かなと思いました。さすがに恐ろしく思いまして、山の周りをこぎ回りながら 2,3 日ばかり見ておりまするに、天神の相続の女が山の中より出てきまして、銀の碗を持って水を汲みて歩きます。これを見て船より私を降りまして、この山の名を何と申しますかと言いました。女が答えて曰く、これは蓬莱の山なり。これを聞きまして嬉しきこと限りなしでございました。この女、かくおっしゃるは誰ぞと問います。我が名は浮かんぬりと言って、そのまま女は山の中に入ってしまいました。その山を見るにさらに登れるような場所もございません。その山の周りを巡れば世の中になき花の木たちが立っておりました。金銀瑠璃色の水が山より流れ入れております。そこにいろいろの玉の端を渡してございました。そのあたりに照り輝く木が立っておりました。その中にこの取ってまいりましたものはまだ見栄えの悪いものでございましたが、姫のおっしゃったお言葉にたがうものではならんと、この花を持ってまいりました。山は限りなく素晴らしく、世に例うべきもございませんが、この枝を折りましたからはもう心もとなくて、船に乗って追い風も吹き、404日で帰ってまいりました。仏の大眼力でございましょうか。何はより昨日都に帰ってくることができました。海風に濡れた衣さえ脱ぎ替えず、こちらに参った次第でございますとおっしゃいます。沖縄、お話を聞いて簡単してため息がちに読まれます。暮れ竹のよよの竹取野山にぞ、さやはわべしき不潮の民。私も野山に年々竹取りをして暮らしてきた身でございますが、そのようなおつらい折節に出会ったことがありましたでしょうか。これを巫女がお聞きになりまして、今日までの思い苦しんできた気苦労は今日落ち着きましたとおっしゃいまして、お返し。我がたもと今日乾ければわびしさのちぐさの数も忘られぬべし。私の涙や潮風に濡れた袖が姫を我が物にする願いが成就して今日乾くのなら、わびしい思いの数も忘れてしまうでしょう。そうこうするうち、6人の男たちが庭に入り込んでまいりました。そのうちの一人が文を挟む不ばさみというものに文を挟んで申します。匠の司の匠、綾部の内丸が申します。玉の木を作りましたること、五穀を立ち1004日、力を尽くしましたること少なからずしかるに、代金を未だ賜りません。これを賜って手下にも賜わせたいと言って文を捧げました。竹取の翁は、この匠たちが申すことは何事じゃと不思議があります。巫女は我にもあらぬ景色で
すっかり意気消沈なさっていらっしゃいます。これをかぐや姫が聞いて、この文を取りなさいと言ってみれば、文にこう記されております。巫女の君、千日の間、我ら卑しき匠らとご一緒に同じところに隠れていらっしゃいまして、素晴らしい玉の枝を作らせました。完成の折には完食もいただけると仰せでございました。これをこの頃案じまするに、近々巫女をお世話なさるご予定のかぐや姫のご要望であったと、そう承りまして、代金をこのお屋敷より賜ろうと存じます。文を見せながら、当然賜れると存じますと匠たちが言うのを聞きまして、かぐや姫の気が狂るままに思い苦しんでいた心は急に晴れ晴れとした笑顔に変わりました。姫は翁を呼んで、まことに蓬莱の木かなと思いました。こんな浅はかな嘘で作られたものでございましたら、もう返してくださいませと申します。翁も、確かに人に作らせたものと分かれば返すことも簡単ですなとうなずいておりました。かぐや姫の心はすっかり晴れやかになり、先ほどのお歌へのお返し、まことかと聞きてみつればことの葉を飾れる玉の絵にぞありける。本当かと聞いてみてみれば、あなたの嘘を飾り立てる玉の枝でございましたねと、玉の枝もお返しになりました。竹取の翁は先ほどあれほど意気投合してた夢も覚めまして、今度は空寝をしております。巫女は立ち去るのもここにいるのも気恥ずかしいご様子でいらっしゃいました。日が暮れましたらそっと出て行ってしまいました。嘆願をしてまいりました匠たちをかぐや姫は呼び寄せまして、ありがたい方たちですと言って褒美をたくさん取らせました。匠たちは大層喜び、思った通りになることもあるんだなと申しましたが、帰りの道すがら巫女のご手配の者たちに血の出るほどまでも懲らしめられてしまいました。褒美も虚しく巫女のご命令で全て捨てさせられてしまいまして、匠たちは皆逃げ失せてしまいました。倉持の巫女はそうして、いい性の恥これに優るはなかろう、女を得ずに終わったばかりでなく、天下の人の我を蔑み思われることの恥ずかしきことよとおっしゃって、ただ一人山奥へ入っていかれました。お役人や家人たち皆手分けしてお探し申し上げましたが、巫女はお命を絶たれたのでございましょうか。お見つけ申し上げることはできずじまいにございました。ひねずみの川絹をお願いされた右の弟安倍の三牛様のお話でございます。弟は宝に恵まれて大層豊かにお暮らしで、お屋敷も広い方でいらっしゃいました。その年に来ました唐船の王慶という商人へ文を書きまして、ひねずみの川絹というもの買ってまいれと、家来の中から信頼できる小野の房森という人物を諸越へ派遣なさいました。房森は王慶に金を渡しました。王慶は弟からの文を広げてみまして、返事に、
ひねずみの川絹はこの国にないものでございます。音には聞こえども未だ見ぬもの、世にあるものならばこの国にも持ってきましょうに。とても難しい商いではございますが、もし天竺にございましたら長者の家のあたりに行って探してみましょう。ないようでしたらお使いの方に添えてお金をお返し申しますとありました。待つほどにかの諸越船が筑紫に参りました。小野の房森が帰ってきたというので、早足の馬を使って迎えさせると、房森はその馬に乗ってわずか7日で都へ帰ってまいりました。房森の文に曰く、ひねずみの川絹、やっとのことで人に頼んで見つけてきました。今の世にも昔の世にもこの川絹はなかなかないものでございました。昔尊い天竺の聖人がこの国に持参されたものが西の山寺にあると聞き及びまして、唐の朝廷に申し上げて何とか買い取ってまいりました。お金が足りないと朝廷の役人が使いの者に申しましたので、王兄が不足分を立て替えました。もう50両頂戴したく存じます。船の帰る際に合わせてお送りください。もしお金を頂戴できない場合にはその絹をお返しください。おとどは王兄の手紙をご覧になって、なんとおっしゃる。今少しの金である。嬉しくもお持ちくださったものだ。と諸越の方向に向かいまして、伏して拝まれました。さて、川絹の入っている箱はさまざまな瑠璃色で鮮やかに作られています。川絹は群青色で、毛の先は金色に輝いております。まさしく宝物と見えまして、二つとない美しさ。火に焼けないことよりも、火の打ちどころもございません。おとどは、ほう、なるほど。かぐや姫がお望みになるほどのことがあるものだ。とおっしゃって、ありがたやと箱にお入れになって木の枝につき、ご自身も大層めかし込んで、そのまま今宵は姫の館で初夜にするものぞとお思いになりまして、歌をお読み加えてお持ちになられました。その歌は、限りなき思いに焼けぬ皮衣、たもと乾きて今日こそは決め。私の姫を思う日にも焼けずに済んだこのひねずみの川絹ですが、おかげで涙に暮れておりました私の衣も乾いて、今日着ることができそうでございます。右のおとどはかぐや姫の家の門前に川絹を持ってお立ちになりました。竹取の翁が出て川絹をお預かりいたします。そしてかぐや姫に見せます。かぐや姫は川絹を見て、おきれいな川でございますね。でもこれが本物の川絹か、私には存じ上げませんと申します。翁は、ともかくもまずおとどを家の中へお招きしましょう。世の中に見えぬ川絹の様子なので、これを本物とお思いくだされ。あの方をあまりお困りにならせぬ方がいいと言いまして、おとどに家にお上がりいただきまして、お席をお勧めいたしました。家にお上がりいただいたおとどを見まして、
この旅は必ずご成婚されるだろうと翁の妻オーナも思いました。翁はかぐや姫の結婚しないのを嘆いてきましたので、ぜひ良縁をと思いはかってまいりましたが、姫にどうしても嫌だと拒まれますもので、強いることもできずにおりました。今度こそとお二人が期待なさるのもまた当然の成り行きでございましょう。かぐや姫が翁に申します。この皮衣は火をつけて燃えなければ本物と思い決めまして、おとどのもとへと従いましょう。お父様はまたとないものだから本物とおっしゃいましたが、なおこの皮絹を確かめてみとうぞございます。翁は「ああ、全くも言えたものでございますな」とおとどにも「こう申しておるのですが」と申します。おとどはこの川は海を渡り遠にもなかったものをやっと手に入れたものですぞ。なぜお疑いなさるかとおっしゃいましたが、いいえ、やはりお確かめくださいませとまで翁に言われまして、皮絹を火に入れさせてみました。すると皮絹はメラメラと焼けてしまいました。翁が「さればこそ偽物でございましたか」と申します。おとどもこれをご覧になって顔は草の葉の色のようになられてしまわれました。かぐや姫は水の奥で「ああ嬉しい」と喜んで、おとどのお読みになった歌のお返しを箱に入れてお返しいたしました。名残なくもゆと知れせば皮衣、思いのほかに起きてみましょう。跡形もなく燃えると知っておりましたら、皮絹はあなた様のお心の通りそのまま別に置いて鑑賞しておりましたものをとございました。おとどはしょんぼりとお帰りになりました。世間様では安倍のおとどが目的を果たせなかったので、残念すぎることを安倍なし、あえなしなど言葉のもとにもなりましたとか。さて、竜の首に五色に光る玉を追う大納言大友のみゆき様のお話でございます。大納言様はお家の中のありとあらゆる男たちを集めておっしゃいます。竜の首に五色の光たる玉があるそうだ。それを取ってまいった者には願いを叶えよう。男たちは仰せを賜りまして、仰せのことは絶対にございます。でも玉というだけでたやすくなど手に入れられませんが、まして竜の首に玉とはどうやって取るのでしょうかと口々に申します。大納言様は激怒なさいました。主君の家来というものは命を捨ててでも己が君の命令を叶えようとこそ思うべきだろうが、この国でない天竺もろこしのものと言ってるわけではない。この国の海山から竜は出てきたり帰ったりするのじゃろうが、どう思ってかお前たちは怪しい、難しいと言えるのだ。男たちは縮み上がって申します。されば致し方ございません。難しいものなりともご命令に従いまして求めてまいります。大納言様はその言葉を聞いてお機嫌を直し、汝らは私の家来として名を流しておるんだぞ。主君のおせごとをだ。背くべきにはあらぬなとおっしゃって、竜の玉取りにと出立させました。そして家来の方たちの道中の糧に
食べ物、お屋敷の中の絹や綿、銭などあらゆる限りを取り出して持って使わしました。その上で大納言様は、お前たちの帰るまでわしは決裁をして待つことにしよう。この玉手に入れるまでは館へ戻ってくるなとおっしゃいました。さて家来たちはおのおの大納言様のご命令の通りご出発いたしました。竜の首の玉を手に入れるまで帰るなと大納言様のご命令で出発したのですが、結局どの者たちもただ足の向く方へ行っただけでございました。でもこんな推挙をよくなされることと家来たちは大納言様を口々にそしりまして、道中の糧に賜った物品もそのまま自分たちで分けてしまいました。ある者は自分の家にこもり、ある者は行きたいところへ消えて、親主君とは申せこんな無理強いをおっしゃるなんてとどうにもできず大納言様をそしりました。当の大納言様はと申しませば、かぐや姫と一緒に住むには波の見かけでは見苦しいなとおっしゃって、ひときわ麗しいお屋敷をお作りになりました。漆を塗って蒔絵を施した壁、屋根にはさまざまに染めた糸を吹かせまして、館の中のしつらいには贅を尽くした綾織物に絵を描かせまして、お部屋ごとに飾りました。元のお妃たちは引き離しまして、かぐや姫と必ず所帯を持つそういうしつらいをしまして、一人でお暮らしになっていらっしゃいました。さてその後大納言様がお待ちになっていらっしゃるにもかかわらず、年越しを迎えても出立させたご家来たちの噂すらございません。大納言様はさすがに待ちくたびれまして、ただお二人の護衛をつけてお忍びで浪速の港までお出かけになりました。大友の大納言様のご家来が船に乗って竜を倒し首の玉を取ったという話は聞いているかと友の者に尋ねさせて回りますと、ある船乗りは不思議な話ですなと笑いまして、そんなことする船もございませんと答えましたが、大納言様は臆病な船乗りじゃ知らないからそう言っておるとお思いになりまして、我が弓の力は竜あらばすぐに殺して首の玉は取ってくれよ、もう遅れてくるやつらを待たぬとおっしゃるや、船にお乗りになりまして、ご自身の乗った船でそのまま海を探してお回りになるうちに、大層遠く筑紫のあたりまで漕ぎ来てしまいました。するとどうしたことでしょう。急に強い風が吹き出しまして、辺りが暗くなりました。大納言様の船はいずれの方向にとも知らず、強い風に煽られて今にも沈みそうになっております。波は構わず船の中に打ちかかりまして、稲妻まで船に落ちかかるかのように轟きます。大納言様は慌てふためいて、これまでにこんなひどい目になど見ておらん、どうなのだとおっしゃいます。船頭は答えて、これまで船乗りしてきて私はこんなひどい目は見ませんでした。この御船が海の底に引き込まれないなら、今度は稲光が落ちかかるに違いありません。もし幸い神の助けがあっても南の海まで吹かれてしまうでしょう。とんでもない主人にお仕えして情けない死に方を死にそうだと泣きます。船に乗りては船頭こそが頼み、なんでこんなに頼もしげもなく申すぞと青ヘドを吐きつつ大納言様がおっしゃいます。船頭は、私は神などではないです。何技ができましょうや。
風吹き波激しといえども、雷さえ腕に落ちかかるようなのは、竜を殺そうとあなたがお求めになったからにございます。疾風の竜が吹かす風でございます。さあ、神にお祈りなさってくだされ。と申します。わかった。舵取りの大神を気こしめせ、思慮なく心幼く竜を殺そうと思った。今よりの血は竜の毛の一筋ですら動かしたてらまたざず。と大納言様は祈り言葉を奏上して立ち座り泣く泣くおっしゃりになること千度ばかりも申されました。その甲斐があったのでしょうか、だんだんと雷は鳴りやみました。空は少し光るほどになりまして、でもまだ恐ろしい疾風が吹いております。これは辰の仕業でございましょう。今吹く風は良い方の風でございます。悪しき方向の風にはございません。きっと良い方へ吹いてくれております。そう船頭が申します。でも大納言様はもう船頭の言葉をお聞きに入れにはなれません。3日4日ばかりこの風は吹き続けまして、お船は陸へと吹き戻されました。船から船頭が浜を眺めれば、そこはなんと播磨の明石の浜でございました。大納言様は南海の浜に打ち寄せられたに違いないとお思いになりまして、ため息をつきながらぐったりなさっていらっしゃいます。もう誰の言葉も聞き入れられないご様子。船の家来たちが播磨の国に連絡をしまして、国司のお役人がお見舞いにいらしても、大納言様は起き上がることもできずに船底にうっぷしていらっしゃいました。家来たちは松原にむしろを敷きまして、大納言様は船からやっとお下ろし申し上げました。その時にやっとこさ大納言様は、南海には荒ざらしかとお思いになりまして、かろうじて起き上がりになられましたそのお姿、お心を痛くやまれまして、お腹も大層膨れて、両目はまるですももを2つつけたようでございます。国司のお役人もこのお姿を見てもうニヤニヤと笑ってらっしゃいます。大納言様は播磨の国司に仰せになりまして、手の腰を作らせになりまして、とうなされながらお屋敷にまでお戻りになりました。どう聞きつけたのか、そこへ先に命じていたはずの家来たちがお屋敷に集まってまいりました。家来たちは、我々竜の首の玉を取れませんでお屋敷にも帰れませんでした。ご主人様が玉の取りにくいことをお知りになられたと伺いまして、それならばもはや感動されることもなくなったと思いまして、として参りましたとしらじらと申します。大納言様は起き上がって座り直されまして、なんじらよくぞ竜の首の玉を取ってこなかった。竜は雷の類であろうに、玉を取ろうとすればそこら多くの人々が殺されるところだったろう。まして竜を捕らえたりしたら私はこともなく殺されただろう。よくぞ捕らえなかった。かぐや姫の言う大盗人のやつが人を殺そうとしたのだ。奴の家のあたりにでももう通らんぞ。お前たちも近寄らんでくれ。と家に少し残っていた財産も竜の玉を取りにも行かなかった家来たちに分けてしまいました。
このお話を聞きまして離別されました元の奥方様はもう腹がよじれるばかりにお笑いになりました。ご新造なさったお屋敷の屋根に吹かせていた立派な糸たちは皆トンビやカラスが巣作りに持って行ってしまいました。大納言様のすもものように なってしまわれた両目は食べがたしから耐えがたし後の世間様のうまくいかないことの決まり文句にもなられましたとか。燕の持つ小屋使いをお願いされた中納言磯の神のマロタリ様のお話でございます。中納言様は家の使用人たちに燕が巣を作ったならば知らせよとおっしゃるのを承知しながらも、何の御用にされるのですかと家来たちは申します。中納言様は燕の持つ小安貝を取るのだとおっしゃいます。家来たちが申しますには、燕を殺して鼻の中を見てもないものでございます。ただ卵を産む時にどうやって出すのか腹に抱えると言います。人が少しでも見れば小野菜がなくなってしまいます。国の五穀の貯蔵所でございます大井司、そこの飯炊き小屋の柱ごとに燕たちが巣を作ってございます。真面目そうな人間に櫓を組んで見張らせればそこに来る燕はきっと卵を産むはずでございますから、さすればおとりになるも可能かと。中納言様はお喜びになりまして、それは名案だ。少しも知らなかった。面白いことを教えてくれたなとおっしゃって、真面目そうな家来を20人ほども使わしまして櫓の上から巣を見張らせました。さて中納言様はお屋敷から小安の貝は取れたかとひっきりなしに使いを送って伺っておいでです。その当の燕はといえば、たくさんの人が上がって居座っていることに怯えまして巣にすらも上がってきません。そのようなよしをお返事でお聞きになりまして、中納言様は「いかがしてくれよ」と途方に暮れておしまいになりました。そんなところへ大井司の役人であります倉津麻呂という老人が申してきます。小安貝を取ろうと思いでしたら妙案がございますと中納言様の御前にまかり出てきました。中納言様はそれを人も介さずお顔を近づけつけてまでお会いなさいました。倉津麻呂が申します。この燕の小安貝は狙い方が間違っておいでです。これでは手に入れられないと存じます。柱の上におどろおどろしく20人も登らせていらっしゃれば燕も寄ってはきますまい。でやり方はと申しますれば、まずこの櫓を外して皆様お離れいただいて、頑張れそうなお方お一人が荒籠に乗って綱を構え、いざ燕が卵を産もうとする瞬間におっと綱を吊り上げてそっと小安貝をお取りになる。それでいかがでしょう。中納言様は良い考えじゃとおっしゃって櫓を外して人気をなくしました。中納言様が倉津麻呂におっしゃいます。燕が産卵する瞬間というのはいつ人を挙げたらよいかのう。倉津麻呂は燕の産卵が始まる際には燕は尾を上げて7度回りまする。そして産卵をする。ですから燕が7度回ったら綱を引き上げて
小安がよを取り下され」と申します。中納言様は喜んで知らせる人を少なくして密かに大いつかさえ、ご自身も家来たちに混じって世を日に継いで励まれました。倉津麻呂が申しましたことを大層お喜びで、私の家来でもないのに願いを叶えてくれる嬉しいこととおっしゃいまして、なんと帝のなさるようにお着物をお脱ぎになってお渡しするという最高栄誉のご褒美を倉津麻呂にお授けになりました。そして中納言様は改めて夜になったらここへ参れとおっしゃって倉津麻呂を返しました。日が暮れまして中納言様がいらしてご覧になってると、まことに燕が巣作りをいたしました。倉津麻呂の申した通りに尾を浮かせて回り出したので、荒籠にご家来を乗せ釣り上げさせます。ご家来は燕の巣に手を差し入れて探ってみましたが、何もございませんと申します。中納言様は、探し方が悪いのだと気短になられまして、人には頼まん、私が登って探そうと御自ら荒籠にお乗りになりまして、ご家来の方に釣り上げさせてお探しになります。燕は尾を上げてせわしなく回り出しました。中納言様もこれに合わせてお手を伸ばして探されます。すると中納言様のお手元にふっと平たいものが触りました。中納言様が、何か掴んだぞ、すぐ下ろせ、起きなよ、やったぞとおっしゃいました。そのお声でご家来たちが集まって、急いで下ろせと綱を引いたのが引きすぎたのでしょう。綱が切れまして、中納言様はそのまま大屋島をかたどった大鍋の上に背中から落ちてしまわれました。ご家来たちが慌てて集まって抱き起こしましたが、中納言様は白目を向いたままでございます。お水をお口にすくい入れまして、やっと気がつかれたのを大鍋の上からご家来様は手取り足取りお下げいたしました。お心地はいかがですかとご家来たちが聞くと、中納言様は息も絶え絶えですが、少し一気づいたが腰が動かぬ。でも小安貝をうまいこと取れた。さあ明かりをこの貝の顔を見てみよう。なんとか顔だけを起こして中納言様がお手を広げられますと、それは平たく固まった燕の糞でございました。それをご覧になった中納言様は、ああ貝なしであったかとおっしゃいました。貝でないから貝なしとは思い通りにならなかったことの言われ始めでございました。貝ではなかったとお分かりになった中納言様の具合はますますお悪くなりました。唐室の蓋にもお乗せできないほどに曲がりました中納言様のお腰は折れておりました。中納言様は大人げないことをしてしまったことを噂にさせまいとなさいましたが、それが病を引き起こしまして大層お弱りになってしまいました。ご安貝が取れなかったことよりも、世間がそれを聞いて笑われるだろうと日に添えて余計にお思いになりまして、ただ病んで亡くなるよりも人聞きを恥ずかしくお思いでございました。これをかぐや姫が聞きまして、お見舞いに歌をお送りになりました。年を経て
波立ち寄らぬ墨の絵の待つ甲斐なしと聞くはまことか。長らくこちらへお寄りいただいてもございませぬが、波の寄らぬ住吉の待つ甲斐なし、待つ甲斐なしとは本当でございまするか。中納言様にお読み申し上げます。中納言様はもうお心も大層お弱りだというのに、頭を上げまして人に紙を持たせて苦しそうにもかろうじてお書きになりました。貝は書く、ありけるものをわび果てて死ぬる命を救い合わせぬ。探した貝、思う貝、お歌で貝があったと存じますが、貝、船を操る貝、その貝で弱る私の命を救ってはいただけませぬか。と書き終えるや、中納言様はお亡くなりになりました。これを聞きましてかぐや姫は、少しかわいそうでしたと思いました。それより少し嬉しきことを貝ありと言うようになりました。さて、その後のかぐや姫です。お顔形の世に似ずお美しいことが大宮にも知られることになりました。帝は内親の神中富の房子様に、多くの人の身をいたずらになして嫁ぐことをしない。かぐや姫はいかばかりの女かと言ってみてまいれ、とご命令なさいました。ご内子様は受けたまわって下がられました。竹取の家ではかしこまってご内子様をお迎えしました。翁の妻オーナにご内子様がおっしゃいます。帝の仰せごとにかぐや姫の形素晴らしいとのことだ。よく見てくるようにという命をおっしゃいましたので参りました。オーナーもかしこまりました。申して参ります。と言って奥へ取り次ぎます。かぐや姫にオーナーが申します。さあ、ご内子様へご対面なさいませ。良い器量でもございません。どうしてお目にかかりましょう。しようのないことをおっしゃって、帝のお使いをおろそかにするものではございませんよ。かぐや姫は、帝の召しておっしゃられたことは恐れ多いとも思いません。と言って、一向に姿を現そうとしません。常日頃は、自分たちが産んで育てた子供のような素直なお方ですのに、とても気恥ずかしげにつっけんどんな言い方までするので、オーナーも姫を思う様に叱ることもできません。オーナーはご内子様のもとへ戻って、とても口惜しいお話ですが、姫は幼くおじけづいておりまして、お目通りもできません、と申します。ご内子様は、帝より必ずお会いして戻れとの仰せですので、お会いせずに帰るわけには参りませぬ。国王の仰せごとをまさに世にお住みになる人がお承りなさらずではすみません。道理に合わぬことをなさいますな。と厳しいおっしゃりようでしたので、これを聞いたかぐや姫はまして聞くはずもございません。国王の仰せごとに背いておるのです。いっそ殺してくださいませ。と言いました。ご内子様は大宮へお帰りになりまして、このよしを帝へご報告申し上げました。帝はお聞きになりまして、まさに多くの人を殺してきた心であるな、とおっしゃって、一旦はお心をお静めになりましたが、なおお心を起こされまして、この女の心づもりに負けてはいられようか、と仰されまして、竹取の翁に仰せになりました。
汝のかぐや姫を代理に差し出せ。顔形よしと帝がお聞きになり、お使いを賜ったというのにその甲斐もなく、姫はお使いに会いもしなかった。このような怠慢を世の常にしてよいものか。竹取の翁は恐縮しきりましてご返事を申し上げました。この幼いわらわべは宮遣いなどできるはずもなく、大変困り果てております。さりとも下がって姫に帝の仰せ事を申してまいります。これをお聞きになりまして、帝が仰せになります。なぜ翁の手で育てた姫を翁の思う通りにしないのか。姫を入内させたら翁はきっと語彙のかぶりを賜われるだろう。翁は喜んで家に帰りまして、かぐや姫に言い聞かせようとします。このような帝の仰せにございます。もはや受代なさいませ。かぐや姫は、もっぱらそのような宮遣いはしないと思いますのを、強いて受代などさせられましたら、消え失せようと存じます。めくらいこぶりも、あなた様がお受けできるようにして私は死ぬばかりです。と、なおも嫌がります。翁は、死なないでくださいませ。冠も我が子を見ないで何の甲斐がございましょう。それはそうとも、なぜ宮遣いをなさらないのか、死をお選びになるほどのことがございまするのか。と言います。嘘をついているかと受代させて死ぬかご覧になったらいいでしょう。あれほど多くの殿方のご熱心な心を打ち砕いてきた私でございます。昨日今日帝がおっしゃるからとなびいては人聞きが寂しゅうございます。帝のご命令といえどもあなた様のお命の危うさこそ触りでございます。やはりお使い申し上げられぬことを申してまいりましょう。と大宮へ参じました。仰せのことの恐れ多さにかのわらわべを参らせようとしましたら、宮塚に出されたら死ぬと申します。私、宮津小丸が産ませた子ではございませぬ。昔山で見つけた子でございます。かくありませば、その心も世の人のとは離れてございます。と、帝に申し上げます。帝は仰せになります。宮津小丸の家は山の近くであるな。帝の見狩りの途中で漁港を賜ったようにして会えぬか。宮津小丸が申します。それは大層よろしきことにございます。姫が何か心に好きあります折に、帝に行幸を賜りまして、ご老示いただきたいと存じます。帝はにわかに日を定め、見狩りにお出かけになりまして、行幸、帝がいらっしゃるということをこう申すのですが、かぐや姫の家にお入りになりました。帝がご覧になると、お部屋の中に光に満ちて清らかにいらっしゃる方がいます。この子か。とお気づきになりまして、姫の近くにお寄りになると、奥へ逃げて入る姫の袖をおつかみになりました。姫はお顔を袖で隠し申しておりましたが、帝が初めてご覧になると、やはり類なく美しい。帝が奥へ逃げる姫を許さず、そのまま連れ出そうとなさいますと、かぐや姫は、私の好みはこの国に生まれてましたならば、宮遣いをしましょうが、とても連れていらっしゃれないと存じます。と申し上げます。帝は、そのようなことがあろうか、連れて行くぞ。と、お手越しをお部屋近くにお寄せになりますと、かぐや姫は、ふっと影になってしまいました。帝は儚くも口をし、と
お思いになりまして、やはり普通の人間ではないのだな、と、やっとご理解なさいました。ならば、三友には連れて行くまい。元のお姿に戻ってくだされ。せめてそれを見て帰りたい。と、帝が仰せになると、かぐや姫も元の姿に戻りました。帝はなおも素晴らしい姫への思いをせき止めることができません。沖縄ご同行の人々を盛大におもてなし申し上げましたが、当の帝は、かぐや姫を沖縄の家に留めたままお帰りになることを本当に口惜しくお思いで、魂をとどめたようなお気持ちで大宮へお帰りになりました。帝は見て越しにお乗りになって後に、かぐや姫へのお歌、帰るさのみゆきものうく思えて、背きて止まるかぐや姫ゆえ、帰る道々、標高がものうく思える。帝にと背いてとどまるかぐや姫ゆえ。姫のご演歌。ぬぐらはう、元にもとしはふぬるみの、何かは玉のうてなおもみ。雑草の這うような場所で育った私は、樹大の夢など見たこともございません。これを帝はごろうじて、お帰りになる道もなくお思いになりました。お心はさらに姫のもとへ立ち返ろうともお思いでしたが、さりとてこのまま夜をお明かしになっては、と大宮へお帰りになりました。大宮に戻っての帝は、お身元近くの方たちをご覧になりましても、かぐや姫のお美しさには到底比べようもなくお思いでございました。以前は他の方よりお美しいとお思いでいらした方でさえ、もはや並ぶべくもなく、ただかぐや姫のことだけお心から離れず、お一人でお過ごしになります。わけもなく、他の御方々へのお渡りも途絶えて、かぐや姫のおもとにだけお文をお書きになって通わせていらっしゃいます。姫のお返しもさすがに帝のお心を汲んでお計らいをいたしまして、季節の草木につけてお歌を読んでお送りになりました。このように帝と姫がお互いのお心をお慰めになるほどに3年ほどが経った頃、春の初めよりかぐや姫は美しく出た月を見て、いつもよりも物思いに沈んでおります。姫にお仕えする方が、月の顔が見えるほど軒先近くにお出ましになるのはよろしくございません、と制しましたが、ともすれば人のいない折にも月を見ては姫が痛くお泣きになります。踏月の中小屋には満月をご覧になって切に物思いに沈んでおられます。近くお仕えする人たちが竹取の翁に申します。かぐや姫様はいつも月をご覧になっては寂しそうになさっておいででしたが、この頃になりましてはそのご様子が並々ならぬほどになりました。大層お嘆きのことがあると存じます。よくよく姫のお話に乗って差し上げてくださいませ。それを聞いた翁はかぐや姫に、どうしたお心持ちでこのように思い沈んで月をご覧になるか。帝にも心を通じさせるほどのよろしきお暮らしにございますのに。と申します。かぐや姫は、
月を見ればなんとなく心細いだけでございます。思い沈むことなどございません。と言います。かぐや姫のいらっしゃるお部屋で見れば、姫はなおお気持ちが沈んでいるご様子です。沖縄はこれを見て姫にお話しします。我が仏の化身かぐや姫よ、何事を悩まれる。お憂いのもとは何事か。思うこともございません。ただ心細く思えるだけでございます。月をご覧になるな。姫が月をご覧になれば沈んでおられるぞ。月を見ないではおられません。と、なおも月が出ますと、姫は井で座りながら嘆いていらっしゃいます。夕闇には姫の物思いはないご様子。もう月が出てまいりますと、なお時々嘆いておいでです。これをお使いの者たちも、何か憂いにお思いのことがあるはずだ、と囁き合いましたが、親をはじめ、なんともわかりません。葉月の満月近くの月をご覧になって、かぐや姫はいよいよ大層お泣きになります。もはや人目もはばからずに今は泣いていらっしゃいます。これを見て翁たちも、何事だと問い詰めます。かぐや姫がやっと泣く泣く申されます。先々も申し上げようと思いましたが、まず皆様を惑わせてしまうと思いまして、今まで過ごしてまいりました。でもそうしてもいられず打ち明けます。私はこの国の人ではございません。月の都の人でございます。とあるお約束がございまして、この世界に参りました。今は帰るべき時になりまして、この月の満月の夜に、元の月の国より迎えに人々が参ります。これは避けることができません。皆様がお嘆きになるのが悲しくて、この春より思い沈んでおりました。と言いまして、大層お泣きになります。沖縄、これは、何ということをおっしゃるのか。竹の中から見つけ申したときはほんの小さなお人でいらしたのを、我が竹に立ち並ぶまでお育て申した我が子を、何人が迎えに来るというのか、許してなるものか。と申しまして、私こそ先に死のう。と泣き叫びます。沖縄の様子はとても耐え難げでございます。かぐや姫が申します。私は月の都の人でございまして、月に両親がございます。ほんのひとときの間とかの国より参りましたが、このようにこの国で長い年を過ごしてしまいました。今はかの国の父母のことも思い出さず、ここにはこのように久しく慣れ親しませていただきました。月に帰るとて楽しい心地もございません。ただ悲しいだけでございます。それでも我が心ならずも月に帰るのでございます。と申しまして、ご一緒に大層お泣きになります。姫に仕えてきた人々もお嘆きになります。姫の心が大層気品が終わりで、しかも愛らしかった。その姫と慣れ親しんでのお別れに、恋しい気持ちが耐えきれず、湯水も喉を通らず、沖縄たちと同じ心持ちで悲しみました。このことは、帝のお耳にも入りました。竹取の沖縄の家にお使いを使わせになりました。お使いの方に沖縄がお会いしまして、泣くこと限りございません。嘆き悲しみのあまり、沖縄ひげも白く、
腰も曲がり、目もただれてしまいました。沖縄は今年は弱い50ばかりでしたが、悩みで急に老け込んだと見えます。お使いが帝の仰せ事をおっしゃいます。いと心苦しく物思うというは誠にか。竹取の翁は泣く泣く申し上げます。この満月の夜、月の都より、かぐや姫に迎えが参ります。尊くもお尋ねくださいました。その夜には、人々を賜りまして、月の都の人が来たらば捕らえたい、と存じます。と申します。見つかいは大宮へお帰りになりまして、翁のありさまを申し上げ、翁の申すことを帝へお伝えしました。帝は、一目で我も心を奪われたかぐや姫、日頃慣れ親しんだ者たちが姫を奪われるとは、いかが悲しみは深かろう、とおっしゃいました。その満月の夜、帝は警護にご下知をなさいまして、ご勅使、高野の大国というものを大将にしまして、陸への武官合わせて2000人の軍隊を竹取の家に使わされました。沖縄の家に参りまして、築地の塀の上に1000人、屋根の上に1000人、家の使用人たちも大勢いるのと合わせまして、隙間なく守らせます。守る方たちは弓矢を持って、母屋のうちには女性たちに番をさせて守らせます。オーナーは塗り米の中にかぐや姫を抱いて隠れました。沖縄はその塗り米の戸に鍵をかけて戸口を守ります。沖縄はこれだけの守りがあれば、天神にも負けませんね。と言って屋根の上にいる人々に声をかけます。梅雨も空に飛ぶものがありましたら、すぐに殺してくださいませ。守る人々も気を上げます。ここまでして守るところ、針一つでも飛んできたら、居殺して晒してやろうと存じます。沖縄はそれを聞いて大層頼もしがりました。これを聞きましてかぐや姫は、私をかくまってくださって戦う準備をなさっても、月の国の人とは戦えません。弓矢でもいることはできません。閉じ込めた扉があっても、月の国の人が来れば皆開いてしまいます。相戦おうとなさっても月の国の人には荒ぶる心も失せてしまいます。沖縄、向かいの人間を長い爪で目を潰してやるわ。髪の毛を掴んで倒してやる。尻をかき出して世間の人らに見せて恥をかかせてくれるわ。と言葉を荒げます。かぐや姫は申します。声高におっしゃらないでくださいませ。屋根の上にいる方たちに聞こえてしまいます。皆様のお心を知らぬかのようにおいとませることが残念でなりません。この世界に長くとどまれるようなご縁がなくて、もうほどなくお別れすることになりまして、悲しゅうございます。親孝行をいささかもいたしませず、旅立つ道中も心安くもございません。この日頃も軒近くに入れて天を仰ぎまして、今年ばかりの猶予を願いましたが、もはや許されず、このように思い嘆いておりました。お心を惑わすだけで去ってまいりますことが耐え難いほど悲しい。月の都の人はとても清らかで老いを知りません。悩むこともございません。そういうところへ帰ると申しても、
嬉しくもございません。お二人の老いてゆく先をお世話できないことが口惜しゅうございます。竹取の翁は、弱々しいことを申されるな。きらびやかな月の使いでも邪魔はできない。と、一層荒ぶっております。夜は更けまして、もう日が変わろうとする頃のことでございます。翁の家の周りが、昼の明るさよりも一層明るく光り出しました。まるで満月の明るさを幾重も合わせたような明るさで、人の毛穴さえ見えるほどでございます。大空より人が大勢雲に乗って降りてまいりまして、地面から5尺ばかりの高さのほどに立ち並びました。これを見て守っていた人は恐ろしいものに襲われたような心地がして、相戦おうとする心もございません。かろうじて弓矢を取り出そうとしてもその手に力はございません。なんとか心を奮い立たせて弓を射たものがありましたが、全く外へ外れまして、守っていた人たちは戦うどころか我を忘れておじけづいております。雲の上に立ち並ぶ人たちは清らかなこと、例えようもございません。彼らは空を飛ぶ車を一台用意してまいりました。その車にはまた清らかな天蓋がさしてございました。やってきたその人たちの中から、その長とおぼしき方が、宮津小麻呂、参れと言いますと、荒ぶっておりました竹取の大きな宮津小麻呂も何かに酔ったようにうっぷしてしまいました。月の人の長がおっしゃいます。お前、起きなよ。多少の功徳を積んだ褒美にしばしの助けに姫を下ろしたのを、わずかの年月、わずかの金で、随分と成り上がったものだ。かぐや姫は罪をお作りになったので、卑しいお前のもとに片時いらしただけだ。罪の時間が終わったので、こうして迎えに来たのを、お前は泣き嘆く。おかしなものだ。さあ、姫をお出し申し上げろ。翁は答えます。かぐや姫をお育て申すこと、20年余りになりました。片時とおっしゃるのはどういうことでございましょうや。また別のところにかぐや姫と申す人がいらっしゃると存じます。ここにおわしますかぐや姫は重き病をしていらっしゃるので、おいでにはなれませぬ。その翁の言葉に返事はなくて、月の人の長は屋根の上に飛ぶ車を寄せて、いざ、かぐや姫、汚い場所にもう長居はしますな、と声をかけました。すると、立て込めておりました扉という扉は一斉に開ききってしまいました。重い格子も一人でに開いてしまいます。オウナが抱いていたかぐや姫も外に出てしまいました。どなたも姫をとどめられず、ただ仰ぎ見ながら泣いております。心乱れ、泣き伏している竹取の翁のところへ近づいて、かぐや姫が言います。私も心にもなくお別れしますのを、せめてお見送りいただけませぬか。と姫が申しましても、なんで悲しいものを見送りまでせよとおっしゃるか。私をこの後どうしろと仰せでお捨てになられるか。私も一緒に連れて参ってくだされ。と、翁が泣いて伏しております。かぐや姫の心も乱れました。文を書き置いてまいります。
恋しいとお思いの折々に取り出してご覧ください。と、姫が泣きながら書いた言葉でございます。この国に生まれていれば、お嘆きが静まるまでお待ちしてからお別れできるのでしょうが、返す返すも残念でなりません。脱ぎ置きます衣を形見とお思いくださいませ。月の出ている夜にはご覧くださいまし。お二人を置いて出て行く空からも落ちてしまいそうに思います。天神たちは持って参った箱を取り出しました。一つの箱には天の羽衣が入っております。もう一つの箱には富士の薬がございました。一人の天神が申します。壺のお薬をお飲みください。汚い場所のものを召し上がっていらしたので、お心地も悪くなられております。と、壺を持ってまいりましたので、姫は少しだけ舐めて、残りを形見と脱ぎ置く衣に包もうとすると、もう一人の天神が姫に包ませようというよりも、まず羽衣を取り出して着せようとします。その時にかぐや姫は、しばし待てと言いました。羽衣を着せられると心が変わってしまうと言います。その前に一言言っておかなければならないことがありました。と言いまして、姫は手紙を書きます。天神は遅いとせかしましたが、かぐや姫は道理のないことをおっしゃらないでと、とても静かに帝へお手紙をお書きになります。ゆったりと。たくさんの方を使わせてくださいまして、おとどめいただきましたのに、許さぬ迎えが参りまして、連れ帰らされますこと、残念でなりませぬ。宮遣いをお断りいたしたのも、このような難しい身の上でございましたので、お心にかなわずお思いでしょうが、私は強情に受けたまわらず、はしたないものにお思いでしょうと、心の頃に思っております。今はとて、天の羽衣着るおりぞ、君を哀れと思い入れける。もう月の人に代わる天の羽衣を着るときになって、あなた様を深く思っております。と伝えて、薬の壺を添えて、遠の中将を呼び寄せ、お渡しになります。中将に天神が受け渡し、手渡しします。中将が壺を受け取った瞬間、天神が姫に天の羽衣を着せになりました。すると、姫はそれまで大きなお愛おしく辛くお思いでした心も消えてしまいました。羽衣をお召しになったかぐや姫はもう物思いもなくなって、お車に乗って天神100人と共に登っていってしまいました。その後、翁も大名も血の涙を流して悲しみましたが、甲斐もございません。姫の書き置かれた文を読み聞かせても、もう何のためにか、命も惜しくはない。誰のためにか、何事も用もない。と、薬も飲まず、そのまま起きも上がらずに、お二人とも闇伏せってしまいました。東の中将は武人たちを引き連れて大宮へ戻りまして、かぐや姫を戦ってでも引きとどめることができなかったことの司祭を帝へ申し上げます。薬の壺に姫のお文を添えて帝へお渡しいたします。帝はそれを広げてご覧じて、
とてもお心をお落としになりまして、物も召し上がらず、還元のお遊びなどもございませんでした。帝がおとどや神立ちめたちを召して、いずれの山が天に近いか、とお問い遊ばされますと、ある人が、駿河の国にあるという山が、都からも近く、天にも近く存じます、と申し上げます。帝はそれをお聞きになりまして、会うことも涙に浮かぶ我が身には、死なる薬も何にかわせん。もはや姫に会うことすら、涙の海に浮かんだようにすべもない私には、不治の薬も何の役にもならない。帝は、かぐや姫がお渡しになった不治の薬を壺と一緒に見つかいにお渡しになります。勅使には、月の岩笠という人を召しまして、駿河の国にあるという山の頂に持っていくように、ご命をなさいます。山の峰ですることもお教えになりました。山の峰ですること、かぐや姫のお海と不治の薬の壺を並べて火をつけて燃やすように、とのことでございました。月の岩笠がそのご命を受けて、つわものたちを大勢連れて山へ登ったことから、その山を富士の山と名付けたとか、その煙は未だ雲の中へ立ち上ると伝えられております。